はい、こんばんは、佐久間優吾でーす。毎度おなじみ、ゆうご .tv。おすすめの本、目次読み、こちらを配信していきまーす。今日紹介する本はこちら！でれーん！堀江貴文、逆転の仕事論。成功モデルが解けた時代の最も有効な働き方。目標からの逆算はせず、今だけに集中する。常識にとらわれず、まっさらな目で見る。遊びと仕事の境目をなくす。皮膚感覚で違和感を感じる仕事は捨てる。失敗を恐れず、一つの場所に執念しない。気になる目次は、あえてレールから外れる逆転の仕事論、目次。はじめに、今この瞬間だけに意識を集中し幸福を引き寄せる。武田壮雲。会社から出て初めて見える世界がある。佐島、読めない。オリジナルな世界を削り上げ、ルールのキワキワにした面白さはない。田村敦。あ、この中から細かくあるのね。まず8分の1、何かに没頭すると周りが見えなくなる。その瞬間を生き切ることに集中する。問題解決のために問題を作ってはいけない。人に自分の機嫌をコントロールされない。感情のマネジメントが本当の成功を呼び寄せる。自分のコントロールでゾーンを、状態を作る。上機嫌でいるといいことばかりがやってくる。8分の2、会社から出て初めて見える世界がある。絶対に信頼できるものを仕事の核にする。組織を離れないと風の動きがわからない。起業すれば人間関係の協力の仕方がわかる。失敗しても OK な道を選んでいる。新しい土地の未知の果実をいかにして食べるか。毎日全行動を決定する。お金は目の前を流れている川。8分の3、オリジナルな世界観を作り上げる。マスダス・セバスチャン。既成概念は自分の感性で壊していい。表現を極めるために起業する。ブームが去っても残り続ける。自分のフィールドならメジャーリーガーと戦える。カルチャーは本質を理解 しないとビジネスに生かせない。君はお金では買えないと言われること。誰も見たことのない雑草の花を咲かせる。ルールのキワキワしか面白さはない。田村敦。ワクワク感が全ての基準。ルールのギリギリはどこまでと問いかける。意味のないところに意味がある。失敗することで超えられる財産がある。あえて距離を取ることなら求められる存在になる。もう自分で読んでください。おかしいものはおかしいと言い続ける。スポンサーに君がやらないなら何も注文しないと言われたい。難しいな、この写しながら読むの。8分の5、より早く、より柔軟に、より愚直に。ヒカキン。環境が整っていないなら自分で工夫する。早く始めることの重要性。部屋に来た友達と楽しませる感性。自分だけの世界にこだわらない。決めた通りにやり続けること。自分で読んでください。楽しさをひたすら追求する。
何をやってる人ですか？常識の意味がわからないので、まあこんな感じです。これでぜひ本当楽しい面白い本ですね。これはストレスを避けるために人格を整える必要はありません。自分の周りを親友同士の空気感に設定するだけでいい。大学時代、友達と3日間麻雀をやり続けるのはひたすら楽しいですし、何もトラブルは起きませんよね。あの感じをキープしてみてください。どこにも所属してはいない状態じゃないと風の動きはわからないのではないか。そういう危機感を僕は会社員時代に持ったんです。世の中の成功概念だけで決められたルールで動いている。でもそんなのぶち壊してもいいし、僕の感性で生きていても全然構わない。まあこんないろいろいろんな8人のイノベーターがとホリエモンが対談している本ですね。ぜひ読んでみてはいかがでしょうか。それでは本日もご覧いただきましてありがとうございました。またドロン。